ってことで。怪しい。今日は何すんべ？マックを勝手に評価する？え、何何何？うっそ。なんて言うんだよ。まあマクドナルド総選挙というか選挙。うん、一応いろいろ今日買ってきたと。はい。一応9種類ぐらい買ってきて、で2人で点数をつけ合って、はい、一番高かった子が優勝。優勝。優勝ってことで。はい、朝マックが10時半に終わるから、うんうんうん、まあ、10時過ぎに買いに行こうって話をしてたけど、うん、起きたの10時。そうよ。何回起こしたか。全然記憶ないんだけど、食べますか。はい。はい、早めに、早始めましょう。お腹空きました。じゃあ1品目はじゃあチーズバーガーでいい？あ、そうだね。とりあえずね。うんうんうん、じゃあちょっと準備してくるわ。じゃあとりあえず。1品目、はい、チーズバーガーというか取って、はい、マックといえばでしょ、基本の、まあ、しかも1品目だからね、うん、点数の基準になるから一番ここね、基準だよね、基準、うん、みんなわかるやつが、じゃあちょっと食うか、はい、はい、じゃあいただきます。知ってんだよな、別に別に知ってんだよな、チーズバーガー、まあね、うん、これやって感じだね、まあ、うん、うん、美味しい。まあ、うまいとかうまくないとかじゃなくて想像を外さないよね、うん、うん、まあマックって感じ。1個目から言うのはあれなんだけど、うん、これ以上食べると先がちょっと、まあもちろん食べるよ、うん、怖くなっちゃう。あ、いいよ、そのまま食べれるけど。いいよ、ちょっと食べるよ。 なんかさ、やっぱいろいろ入ってないからさ、うん、お肉感なんか強く感じるかもね。パティそんな他のバーガーとか強くない感じするけど、うん、チーズバーガーすげーシンプルだから分かりやすいかも。あ、ほか俺このペースだと今日18個ぐらい、そう、2個ずつ買ってるから、うん、私多分食べて3つ分ぐらいだと思うんだよね。うんうん、だ15個分は食べるんじゃない。うん、ほか、うん、しかもこのゆっくりペースで。なるほどね。ピクルスのとこ食べれなかった。うん、食べちった、うん、ピクルスのとこが一番おいしい。うん、じゃあ1品目おしまいで点数書きますか。はい、結局ここ基準だからな。そう、そう考えるとだ難しいんだよね。めちゃくちゃ難しいよね、うん、いやでも決まった、決まったよ、うん、もうこれをね基準にする点数としつつの感想の点数としつつの、うん、じゃあ一斉に出す。はい、いくよ、せーの、どん、はい、55、うん、60、最初だから こんなもんだよね、うん、まあでもあれは別にその低いわけじゃなくて、うんうん、結局60点食いたい時この子は60から動かないから。あ、そうね、食べたい時にこれが食べられる良さはあるけど、うんうん、普通なんだよな。じゃあ200円とかでしょ。あ、200円、チーズバーガー200円か、うん、あー高いな。そうすると、なるほどね。まあじゃあちょっと金額も踏まえて、はい、ちょっとこの点数ということで、続いてなんか持ってきますか、はい、準備して。え、じゃあ次朝マック時に行く？あ、行きたいですね。私の大好きな朝マック。じゃあとりあえず続いて2品目ということで、はい、ソーセージエッグマフィンか。はい、朝マックだね。やっぱ朝マック好きなんでしょ？うん、好き。朝マックばっかりだよ、まあ、食べてたとしたら。でも本来はグリドルの方が好きなの。そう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 、俺まだ一回も食ったことない。これも好きだけどね。ちょっと食べてみますか。はいはい、ちょっと、あ、そうか、マフィンなんだよね。そうそう、生地がで卵とチーズとお肉と、うんうんうん、でも初めて食べた時はこのパンが受け入れられなかった、うん、私は最初はね。ダメだったんだ、うん、うまいけど、なんだろうな、マック振ってる感はないよね。まあそうかもね、うん、本当にアメリカの朝食って感じ。うん、うん、ビール飲みたいな。飲みたい、うん、喉がさっきからパサパサになってきて、喉がやばい。はい、はい、いただきます。うん、あ、うまい。朝マックとさ、こっちに置こう、朝マックとビールを飲むことってないよね。まあなんか罪な味するな、うん、朝からビール飲んでる感覚が強くて、
なんか悪いことしている感じ。うん。これ肉食うの重いな。ね、意外にね。うん。かさあるからね、なんか。やっぱあの普通のマックのバンズのさ、うんうん、いい意味でこの密度がない感じ、うんうんうん、じゃないじゃん。うんうんうん、すげえ密度あるじゃんこれ。腹が普通のマックの1個レベルじゃない。うん。うん。朝からこれ食ったら結構パンパンじゃないの？朝食べるときはさ、うん、私はもうちょっとなんかあの食べるとしたらあの卵入ってないやつがもっと薄いやつって、うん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 、こんなボリュームあるのはやっぱ頼まなかった。てかグリドル頼んじゃうからさ、回数的にすごい食べた回数は少ない。これとにかくパンが強い。うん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 。点数むずいなこれ。ああ、わかるわかる、うん、味は迷ってる。難しいよね、ジャンルが違いすぎてさ。うん、うん、いや、ちょっとこの後も難しいのいろいろ出ると思うけど、一番むずいんじゃね？意外にチーズバーガーと比べたらシンプルにどっちが好きかで書くわ。うん、うん、はいはい、いきます、せーの、ドン、はい、お、一緒だ一緒だ、50点。正直やっぱマックせっかく行ってるのにマック感がない感じはあるのと、なんか食い慣れてないしな。ちょっとテイクアウトだとさ、うん、朝マックもうちょっとこう出来たてのコンディションのいい時しか食べてないから、テイクアウトだとちょっと出来たてのあのマフィンだったらもっとうまいんだろうけど、うんうんうん、やっぱちょっとテイクアウトにしちゃうとちょっと落ちるのかな、うん、いやこれは店で食うべきだな。そうだね。次どうするか、そのままグリドル行く？あ、グリドル行こうか、うん、じゃあ3品目、はい、これがベーコンエッグマックグリドル、うん、はいはいはい、食ったこと絶対ないんだよな。私はもうこれですよ、朝マックは。でも開けた瞬間がさ、もうめちゃくちゃシナモンなのよ、甘い。いただきます、うん、うん、うん、っていう方の人ね、いるの、わかる。そっちタイプね、いるの。そうなの。なんかな。はあ、むずいなこれ。この微笑んでるぐらい美味しいもん。微笑みが止まらない。なんか、なるほどね。うんうんうん。半分食べちゃった。いや、うまいんだけど、これは割れますよ、きっと。むずいなこれ。朝マックはね、ちょっと違うからね。そうね、やっぱマックっていうのをお味噌で食べてると、うん、なんか分かんなくなるな。これ絶対割れると思うんだよな。絶対割れると思うんだけど、だって割れるような空気しかなかったし。いくよ、せーの、どう、はい、ほら85だって大好きだもん。 85? 嘘でしょ、本当に。いや絶対今これ見てくださってる方も、いやそれはないってって思われてるかもしれないけど、私は好きなの。まあ、どっちが思われてるか分かんないけどね、そのそれはないっていう。あ、そうね、そうね。これはだって好み本当分かれると思うもん。この甘じょっぱいっていうかさ、暑い地方で飲む時の暑い地方のビールが美味しいけど、うん、日本に帰ってきたら美味しくないみたいなのあるじゃん。あ、それと一緒でハワイとかグアムとか、あ、まあ、そうね、そういうところで食ったら多分俺もうまって思ってたけど、うん、今別にここで食ってどうってことはなかったかな、うん、これだって多分できた時あんまり受け入れられてなかったと思うよ。ああ、この甘いパン、まあでも一時期流行ったけど、その甘じょっぱ流行った走りではあるよね、うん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 、これは完全に日本では、うんうん、いや一回でもこれあれだな、海外とか暑い地方で食いたいな、うんうん。じゃあもう続いて、はい、これ何品目？ 4 品目か、4ということで、フィレオフィッシュ。フィレオフィッシュ久々に食べるわ。いや、いつぶりだろう。なんか魚こんなに大きかったっけ。結構大きいな、ね、ちょっといただきます。いきます。うん、ああ、うまっ。おいしいね。うん、普通のタルタルとも違う、なんか独特なこう酸味強めな感じだね。そうね、酸味強い感じだよね。やっぱ普通のバーガーと違ってさ、うん、なんか蒸しバンズっていうか、ふわふわバンズじゃん、うんうん、ちょうどパン違うよね。これがうまくない？うん、ちょうどいいね。なんか軽いような、でもしっかりしてるような、うん、
うまいけどな、むずいなこれ。難しいね、うん、マックをさ、こう点数つけて食べないでさ、ことないじゃん、うん、だからちょっと考えちゃうから難しいね。バンズはめちゃくちゃうまいし、うん、ソースとかもうまいし、うん、まあ、このチーズとかも合うんだけど、うん、そもそも本体のこのフィッシュがさ、うんうんうん、すごく特別な感じではないじゃない。ああそうね、でお惣菜パンって感じのフィッシュだから、うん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 、ガチお魚感が欲しいというか、うーん、お弁当にいる魚フライな感じよね、うんうん、白身魚フライね、うん、むずい、これはむずい、うーん、あーまあでも、うーん、こんなもんかな、はい、はい、できます、はい、せーの、ドン、あ、チーズバーガーと一緒、違う、私チーズバーガー55だもん、あ、55か、うん、あ、じゃあ逆にチーズバーガーから見たらやや上、2人ともやや上、5点上、うん、そうだね、うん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 、久々に食べて、うん、ソースが、あ、美味しい、あ、なんかピクルス効いてるし、あ、めっちゃ美味しいな、うんうん、みたいな、味だけで言ったら個人的に75とかなんだけど、うんうんうん、ただそのマック行って買うっていう、あ、そうだね、うん、それはそう、マック感というか、うんうんうん、そこがやっぱ確かに薄いから、朝マックとかもそうだけど、やっぱマック感を求めに行って食べに行った時に、ややこう満足感的な度合いで言うと、まあこれぐらいの点数かなっていう、うん、でファン多いからな、そうフィレオフィッシュね、 あのコメントで怒られないといいんだけど、個人の個人の個人のね感想なんでね。そしたら、あのエビちょ、エビ行こうか、うん、じゃあ続いて、はい、これ5品目が焙煎ごまエビフィレオです、はい、平成マックの限定のやつだね。だ多分公開してる頃にはもうないんだけど。かもしれないね。うん、ないんだけど、多分ね。ツイッターでね、募集したらコメントとかでもいただいたから、ちょっとこれ食べてみますか。なんか開けた瞬間ね、ごまの香りがすごかったのよ。うん、いただきます。うん。うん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 。うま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 。あ、ソースもなんか、あの、ごまどれっぽい感じなのね。うん、ごまどれっぽいね。あ、うまっ、めっちゃ美味しい、うん、美味しい、美味しい、やばいな、これは、うん、これはうまい、そうで、マックのさ、このエビってさ、すっごいプリプリになるよね、うん、やばい、これ以上食べるとやばい食べやばい、この後は、うん、あ、で、あれだ、これちょっと下側、うん、ソースっぽいのもついてる、あー、なるほどね、うん、本当だ、これはやばいぞ、これは美味しい、美味しい、うん、うまうまいね、ちゃんとソースでとんかつ感もあるんだけど、うん、ごまどれのちょっと甘い感じっていうのかな、なんかふわっふわってくるよね、美味しいの、ふわってごま感はしっかりあるよ、うん、うわー、これこれ限定もったいないね、でもむしろなんでないのっていう、うん、年一でいいからやってほしいぐらい美味しいけどね、優勝じゃんこれわかるわかる散々言ったからさ、そのマック感があるかどうかっていうのはまた別だよね、うまいんだけどな、あー、そういうこと、そこもやっぱ、いや、いや別にそこ考えなくてもいいけど、俺は考えちゃってるから、私は単純に、うん、いいですよ、いきます、せーの、はい、めっちゃ刻んでる、刻んじゃった刻んじゃった、91と90、超高いな、いや高かった、私が思ったより高い点数つけたねって思った、私だってグリドルで85つけちゃったから、あ、なるほどね、そう、ちょっと難しくなっちゃって、ここに仮にマック感が乗ってたら、うん、俺は間違いなく100だったんだけど、うん、本当味だけ見たらもう120ぐらい、あ、うんうん、わかるわかる、ちょっとこの辺りから濃いやつ、いや、ベーコン1個あるか、あ、ベーコンレタス、ベーコンレタス頼む、それいきますか、うん、うん、はい、じゃあ続いてマックの中で多分一番野菜を推しているであろうバーガー、うん、ベーコンレタスバーガーかな、結構普通にもともと頼んでたけどな、あ、私も昔これだった、うん、普通にマックを昼間に行くときは、うまいよねこれ、うんうんうん、うまい、でも私の記憶とソースが違う、もうちょっとブラックペッパー効いてなかったっけ、そんなもんだっけ、いや、効いてた気がする、そうだよね、え、
ックベネディクトのソースみたいな。あ、そうだね、うん、間違ってたらごめんなさいだけど、なんかもうちょっとブラックペッパー効いてるイメージなんだよね、うん、前ね。なんかキレがあった気がする、うん、まあグリドル系とか、うんうん、さっきの食べても思ったけど、マックのベーコンうまくない？そう、うん、そうなの、ベーコン美味しいよね、うん、押しつぶして油抜いたようなパティだからさ、そのベーコンの油、あー、うんうん、でちょうどいい、これは。なるほどね、点数ね、難しいよね、はい、むずい、難しいな、あんまあ、いいや、これでいこう、いきます、せーの、はい、あー、70ね、うん、はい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 、まあ異論はないかな、うん、どっちも刻むね刻んでくるね、まあなんか個人的には、うん、75でちょっと低い感じがあるんだよね、あ、好きだし、あ、まあ、たださっき言ったようないいところはあるけど、うん、やっぱ全体的にもったりしている、そう、私もね、私のこう、うん、記憶ね、うん、だともう全然80点以上の感じだったけど、あれこれちょっとあれあれ記憶と違うぞっていうのでちょっとなんかね、多分だけど出来たては、あ、うん、まあ、もちろん全部共通して出来たてはもっとうまいんだけど、うん、特にねその野菜のこうシャチシャチ感というかね、うん、残ってるだろうから、なんかこう持ち帰りにしちゃうとやっぱこう弱くなっちゃうのかもね、うんうんうん、いいよ、あと何やんの、サムライ、サムライと照り焼き、あー、なるほどね、ビッグマック、照り焼き、サムライにする、照り焼き最後にする、じゃあ続いて、はい、ダブチですね、ダブチですね、これはだいぶそのツイッターで募集した時に声が一番多かった気がするんだよね、うん、俺、思い出せないんだよね、味が、いや、嘘、うん、ちょっと食べていい、はい、うん、うん、ピクルスのところ、うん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 、飛び抜けてマック感はある、あ、そうだね今まで食ったものの中ではチーズバーガーでさ、思ったより肉が感じるって言ったけど、うん、やっぱパンのさ量変わんないのに、火じゃない肉感あるんだよ、あといつも思うけど、掃除ってマックのチェダーってそんな臭くないチェダーだからね、ああ、そうだね、うん、マック感は一番かな、うん、うん、うん、やばいよ、このまんまじゃ平成マックが1位だよ、あー、エビフィレ、焙煎ごま、うん、うん、じゃあ、せーの、あ、私の方が低かった、あー、低いね、うん、思ってるより高いね、私が思ってる、まあ、ちょっと高めというか、うん、まあ、それこそ今デリバリーでさ、うん、買ってきて、うん、まあ、だいぶ冷めてはいるんだよね、でもこう、肉肉しさというか、うん、は残ってたし、うん、なんかそういう点を踏まえるとチーズバーガーの、うん、この薄い感じよりかは、うん、やっぱ美味しいし、でもかといって個人的にはマック感があるのにベーコンレタスに勝てないっていうところがあって、あ、そういうこと、ね、さっきのよりもちょっとしたっていう感じかな、うんうん、美味しいけどね、美味しいけど、美味しいけど、やっぱいつもあるメニューだけど頼むかって言ったら頼まないんだよな、多分、うん、学生の頃はね、そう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 、そう、中高生ぐらいは食べた気がする、記憶はあるけどな、まあもうお互いな、年取ってるからな、そう、忘れちゃったよもうその子の気持ちは、照り焼きいくか、はい、照り焼き、なんかぶち抜いてくれる気がするんだよな、照り焼きや、照り焼き、わお、ソースすごい、俺子供の頃死ぬほど食ったと思うよ、俺は、私は子供の頃苦手だったいただきます、ちょっといただきます、うん、うん、あ、うん、うまい、うまいな、うん、これ豚だよね、多分、うん、そうしないよ、お肉が違うね、ソースにさ、うん、レモンピールというか、なんか、あ、酸味、酸味、なんか柑橘系みたいな苦酸味ない、そんな昔あったっけ、わかんないな、あれじゃない、マヨネーズソースの方じゃなくて、あの、うん、マックの照り焼きってめちゃくちゃ甘いけどさ、うん、だその辺、酸味のおかげでこう
うんうん、ちょっと締まるっていうか、ま、いける感じ、うん、マックポーク食いて、あ、そう、マックポークのポークだねこれ。うん、当時さ高校生の頃100円マックで出てたのよ、うんうん、チキンクリスプと、うん、マックポークと、うん、みたいな感じで出てて、うんうん、確実にマックポーク派だったね。あ、そうなんだ、うん、へー、私クリスプか。アップルパイも100円なかったっけ、なかったっけ、ないか、あるかな、なんかアップルパイをよく食べてた気がするんだよな。当時金ないから、うん、マックポークと蜜水くださいってやつ、水くださいっているよね、水くださいって人それで毎日いたもん。うん、うまかった、うまかった。あー、でもとか点数か、これちょっと多分個人出るかもしれない。出るよ私は、うん、じゃあいける、はい、はい、せーの、はい、え、ひくだからね、照り焼き多分好きじゃないんだと思うんだよね、この甘い感じ。そもそも、あ、いやもうね、子供の頃の刷り込みがちょっとある。子供は照り焼き好きなんでしょみたいな感じで食べさせられた インパクトがね、はいはい、残っててね、こうバコバコーンってそれを塗り替えるほどのこう個人的に刺さるものはなかった。あ、で最初にチーズバーガーを55点つけてるから、うん、チーズバーガーとか下か、そう、1個ごめんなさい、ほんとごめんなさい、照り焼き好きな人、ほんとほんとごめんなさいほんとごめんなさい、そっか、そう考えたらチーズバーガーで下なのか。そう、俺は75かな。でもだから多分それが正しいんじゃないの。いや、正しいかどうか分かんないけど、分かんない分かんないけど、そうね、個人的に言ったらダブチとトントンかな、うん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 、そんなにその好みの差はないというか、ただその中でもまあ気持ちベーコンレタスの方が好きだったかもぐらいな感じで、うんうん、まあ美味しいんだけどね、ただやっぱあの子供の記憶の時ほど好きではなかったなっていうのがあって、あ、本当、なんか老けたなって思った、うん、あ、ね、自分がね。よし、じゃあちょっとそろそろ王者ビッグマックを、はい、はい、ビッグマック食べつつ、あのポテトあったんでね、いつまにか買ってたね、うん、うわ、おでかいね、ビッグマック。ビッグマックとかよりあの冷め方すっごいな、ポテト、うん、ちょっとビッグマックの前にいつの間にか2本目を、あ、うまい。じゃあちょっといきますか、ビッグマック、はい、崩れそう。もうこれもね、ファン多いからね、すごい、こんな分厚かったっけ、噛める、そう、ビッグマックね、入らないお口だからね、私。うん、うん、あー、うん、いや、うまいよ、やっぱり、うん、このソースにファンがいるの納得はする、うん、どうなんだ、いろんな変化球を食べた後にこれをどう評価しているのかがわからない。どうなんだろう、あの世の中的には、うん、あのチーズバーガーとかダブチみたいに、うん、純粋ケチャップのあの感じがマック感なのか、うん、このビッグマックソースの感じのこれがマック感なのか、どっちをマック感と認識してんだろう。俺はあのケチャップなんだけど、そういう点で言うとさっきから言ってるマック感、これを食べた時にちょっと薄いって思っちゃうんだよね。あ、薄いよね、うん、私マック感とか何にも気にしないで今ずっと考えてるから、なんかやっぱり一口目食べた時にパンチ薄いなって思った。あ、そう、ね、味の、私でもこれぐらいがバランスいいなって思う。サイズもでかいからこんぐらいパンチ薄くないと飽きちゃうかもしれないけど、うんうん、ボリュームは出るけど、やっぱ間にさバンズが1個入ってるじゃん、1枚、うん、入ってるから逆にバランスいいなって思う。うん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 、ダブチみたいになるにぐにぐみたいな感じが、うん、ちょっとこう和らぐというか、うんうんうん、ボリュームはすごいけどね。やっぱマックでさ、うん、大食い企画をやるってなったら、うん、イコールビッグマックみたいなとこあるじゃん、人気だからね。あれも企画では食べる機会あるけど、ちょこちょこ、うん、1個味わうことはあんまないじゃん、いっぱいバーッと食べるとかあるけど、うんうん、あんだけ大食いでバーッて量を食べても飽きないってことは、うんうん、確かに1個のパンチはそんな、ああそうね、うん、なんだろうね、うん、うん、まあ、わかりました。わかりました。うん、いきますよ。はい。せーの。ポン。なん？おお。近いね。私は記憶より美味しかった。美味しかった。うん、記憶より美味しかった。
やっぱ今まで食ったそのダブチの強い感じとか、うん、照り焼きのこの濃い感じ、うん、とかと比べるとパンチが優しいから、うん、確かにリピートはこっちの方がしちゃうかも、うんうん、美味しさは同じであっても、うん、っていう感じかな。じゃあ最後の侍侍か炙りなんちゃらビーフみたいな、うんうん、ってことで最後なんだっけ、炙り醤油肉厚ビーフ、そう、うん、炙り醤油風肉厚ビーフ、いわゆるあのサムライマックってやつだよね。そうね、いただきます。いただきます。これすごいんだけど、すごいな、肉肉しさがすごい重いもん。うん、うん、あ、すっごい、ソース全然違うね。マックっぽくない、うん、やっぱサムライって聞くと和風っぽいのかな、何なんだろうね、うん、肉も厚くない、今までに、うん、普通にだからグルメバーガーのテイクアウトだよ、うん、あんま変わらない、ハンバーガーショップっていうの街中の、うんうん、あれをテイクアウトしてもこんなぐらいにはなるよね、うん、多分なんかソース美味しいね。うん、確かにマックを求めてこれ言ったらマックじゃないと思うけど、うん、でも全然納得できる、うん、うめっってなる、美味しいね。うん、でやっぱちゃんとこの醤油風味、うん、が入ってるから、うん、むしろ照り焼きバーガーより照り焼きじゃない？なんかある意味、あーそうね、ちゃんと照り焼きだよね、うん、美味しい、これ美味しい、うん、出来たて食べてみたいね、うんうん、お腹いっぱいになったのがめっちゃ一気に、お腹いっぱいすごい一気にした、まあ、でもあとサイズ感はないけど、こっちの方がビッグマックでお腹いっぱいになるかも、なると思う、うん、で最終結果発表、はい、行く前にアップルパイ食いながらやる？あ、あるの？うん、あ、あるんだ。ある。一応ね、点差別につけないけど、うんうん、買ってきました。瀬戸内レモンも買ってまいりました。限定のやつね。ちょっとね、最初の点数を出して、うん、1位決める前に、ゆっくり。こっちから食べていい？レモン。どっちでもいいよ。はい。パイうまいよね。あ、おいしい。いただきます。うまっ、うん、レモンクリーム、レモンチーズ、うん、今回デザートはランキングに入れるつもりないけど、うん、入れていいんだったらダントツアップルパイ1位だもん俺の中で。あ、じゃあ最後に侍点数書けますか。点数書いて、はい、じゃあ今日の、はい、最後の点数ね、これで1位決まりますから、はい、じゃあいきますよ、せーの、ドン、10点差引く、え、そう、エビが高すぎたのか、エビがね、ちょっと高い、エビが高い、てか、あのグリドルで85を叩いたから、あ、そうか、グリドルよりも高かったのか、ん、エビね、うん、そうだよ、エビはもう、もうあれはびっくりですよあれはもう、なるほどね、もう食べれない、もうそしたってあれ限定でしょ、限定だね、次行った時多分ないでしょ、まあまあ俺もでもこの点数妥当な気がするんだよなまあね、あの75点の子たちよりは、まあ、高い、うん、全然高い、うん、正直、ただエビには勝てないっていうところかな、うん、こんだけやりましたけど、まあ、余裕で焙煎ごまエビフィレオが1位ということで、まあちょっとね、本当は今回限定だったからさ、あれが、うんうん、あの通常のエビフィレオあれを本当はね、ランキングに入れるべきだったんだけど、うん、まあ、コメントでもいただいてたし、せっかくね、平成バーガー1個食べたいなということで。いや、でも食べてよかったよ。よかったよ、もう。よかったよ。食う機会なかったから、なかったよ、今回食わなかったら。ごま、エビ、フィレオが1位ということで。はい、1位で、ダントツ1位でした。まあ、この動画が公開する頃では多分ないけどね。ごめんなさい。撮るのが遅かった。あと、何がいいかね、このシリーズ。まあなんかね、ファミレスだけじゃなくてもいいし、例えば日清のカップ麺とか、あー、そういうことか、なんかシリーズでね、いっぱいカップヌードルとか、ヌードルとか、うん、シリーズ系でいっぱい販売してるものであれば、うん、何でもできるからやりましょう。はいはい、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ということで本日もご視聴ありがとうございました。すいません、せっかくのこうマック選挙を開いたのにもかかわらず、すでにですね、こう販売時期が終了している平成マックが1位になってしまいました。いや、ちょっとね、いろいろ
考えたんですよ。考えたんですけど、やっぱりね、これ点数制っていうのもあって、自分たちの気持ちに嘘はつけなかった。それぐらい美味しい一品でございました。もちろんですね、レギュラーメニューにこうエビフィレオとかもあるのでね、このマックのエビ強いね。プリプリ感たまんなく好きだし、まあこの焙煎ごまに関してはソースもね、かなり好みでしたね。で、この企画ね、めっちゃ面白いわ。正直今回編集だけでもね、ほぼ2日間ぐらいかかってるんですけど、やってる間もね、こう編集のテンションが上がるような感じでね、すごく面白い企画だなと、感じておりまして、今後もいろいろとシリーズ化していこうかなと思っております。ぜひですね、コメント欄の方に皆様のこの選挙やってほしいと、そんなねご意見がありましたら、どんどんお書きいただければと思います。ということで、本日の動画はこのあたりで、また次の動画でお会いしましょう。じゃあね。